こんにちは、ライクジャパンのアンナと申します。本日はインタビューを受けていただき誠にありがとうございます。まずはライクジャパンのご覧になる皆さんにご挨拶をお願いします。ライクジャパンの皆様、鈴木亮平です。この度は香港に来れてとても嬉しいです。大変光栄な賞もいただいて、とても良い滞在になっております。まあ、とても嬉しいですね。まあ、まだまだ僕はこれから頑張っていかなければなと思っているので、この賞をこれから期待しているよという意味かなと捉えて、もっとアジア映画全体にも貢献できる俳優になっていきたいなと思います。そうですね、もう皆さん僕の尊敬する先輩なので、先輩方に負けないように、今はまだ年齢も彼らより下ですし、キャリアも、もちろんこれからなんですが、例えば10年後になった時に、あの時やっぱり鈴木にあげて正解だったなと言われるように頑張っていきたいと思います。一番は難しいですが、孤狼の血レベル2という作品がありまして、その作品はこう自分の中でもターニングポイントになったというか、今までやってこなかったとても凶悪な残酷な役、主人公と敵対する、いわゆる悪役だったので、そこに対してこう役の準備をしていって、その役に近づいていくっていう作業がとても刺激的でしたし、その結果たくさん評価もいただけて、自分のキャリアとしても、大きな転換点になったかなと思います。受賞することは予想できましたでしょうか？僕の心境について教えていただけませんか？予想できたかどうか、もちろんタキシードを着てその場に行くわけですから、いただきたいなとは思ってました。で、可能性はあるだろうなとも思ってました。結構こう、怖いシーンというか残酷なシーンも多いので、好きかどうかと言われると少しこう誤解を生むかなとは思うんですが、すごく細かいことなんですが、僕は役がこうやってソファーで待っていて、自分のそうボスがこう部屋に入ってくるときに反抗的な態度をしてるんですが、こうボスが来るまでどうやって待っていようかなと思ったときに、目の前にタバコがあったんで、タバコをくるくる回しながら待つのはどうかなと思ってやったんですね。それが僕の中では、こういう人怖いなっていう人はそういう人なんですよ。それを監督が面白がって使ってくれて、そのシーンは見た時にも、やっぱこの人ちょっと自分はあんまり相手にすると怖いなっていう感じが、そこのシーンで僕は思ったので、そうちょっとピンポイントなんですけど、そこは結構好きですね。初めて台本をもらった時はどう思われましたか？面白かったです。変態仮面は僕と友人の小栗旬という俳優が二人でやりたいねっていうところから始まった企画だったので、台本来る前からもちろん内容は漫画で知ってましたし、やりたいねっていうふうにこう働きかけた側だったので、いよいよやれるのかなっていう気持ちでしたね。あと初めて仕事であの時にプロモーションで香港に来ることができたので、すごく覚えてます。変態仮面っていうのが日本語では HK って略すんですけど、それが香港と一緒なので、はい、HK が香港に来たっていうのが僕の中ではすごく印象に残ってますね。漫画から変身した時の変態仮面のこう変身ポーズを全部切り取ってスキャンして、スキャナーでパソコンで切り取って、こうデータでいろいろ貼り付けて、変態仮面ポージング表みたいなのをバーッといっぱい作って、それをファイルに入れて一個一個見ながら
スタジオを借りて、練習スタジオ、大きな鏡の前でこうかとか、こうかとか、もうちょっとこうかとか、でもどうやって歩くんだろう、歩き方までは載ってないので、漫画なので、じゃあこうやって歩こうかなとか、いろんなことを試してましたね。その時の動画は今も残ってますけど、それをこうカメラ回しながら撮っていろいろ研究してたのが懐かしいです。どうでしょうかね、あまり自分の作品見返すことがないんですけど、いやでも今回その AFA の会場で自己紹介ビデオみたいなものがあった時に変態仮面の映像があって、それは改めて見たんですけど、ちょっと笑っちゃいましたね。やっぱり面白いなとよく考えるな、こんなことっていうのは、こういう作品を考えた人もすごいし、実写化した人も勇気があるなと自分ながら思いました。個人的に東京 MER 走る緊急ピュアネストは、鈴木さん自身の雰囲気やスタイルに非常にマッチした作品の一つだと感じています。 ありがとうございます。今までの作品の中で自分自身に最も似ていると感じる作品はありますでしょうか？確かに東京 MER は近いところもあったかなと思いますし、でもあそこまで正義感が強いわけでもなく、人のために献身的になれるわけでもなく、あんなにいつも笑顔ではいられないですし、じゃあ孤狼の血2が自分から遠いかといえば、あの役の中にも半分ぐらい自分自身はいて、やっぱり自分じゃないものを演じようとしすぎてしまうと嘘になってしまうので、どの役も半分ぐらいは自分かなと思ってやっています。ですので変態仮面も自分に近いといえば近いですし、これが近いっていうのはそんなにないかもしれないですね。そうですね、僕が一番心配だったのは、この映画の表現だとか自分の演技が、その当事者の芸の方たちを傷つけることにならないかなとか、世の中にステレオタイプのようなものを広げてしまうような表現にならないかなということが一番心配でした。曲作りするにあたってどのような準備をされましたか？まず自分で LGBTQ のことについてまずは勉強したいと思って、いろんな本を読んだり、今までのインタビュー、いろんな人のインタビューとか読んだりしていく中で、自分が分かったつもりになっていることが全然分かっていないということが分かってきて、で当事者の思いが改めて本人に聞かないと分からないことが多いなと思ったんですよね。ですので、ゲイの方たちにたくさんお集まりいただいて、何度か話し合いをさせていただいて、彼らがどういうふうに思いを持って生きているのかとか、どういう恋愛をしているのかとか、親との関係はどうかとか、この日本の社会に対してどういう生きづらさを持っているかということと、それから日本での映画とかドラマで今までセクシュアルマイノリティの描かれ方について、本当はどう思っているのか、どういうところが不満で、どういうことを描いてほしいと思っているのかというのを聞き取りさせていただくことから始めました。あんまりないですね。撮影中はこうどことなくその役は抜かないようにはしてますけど、といっても2割3割ぐらいこう自分の中に多分影響を受けている気はするんですが、それがまあ完全に抜けているかというと、多分どの役も抜けなくて、自分の体に一応取り込んだものなので、多分抜く必要もないですし、重ねていくみたいな感じですかね。なんでしょうね。でもアジアの人たちとやっぱ映画を作ってみたいという思いは、去年と今年 AFA に来させていただいて、すごく今どんどん大きくなっています。世界のいろいろなところに行っても、アジアのパワーがちょっとやっぱ年々すごく強くなっているなというのはすごく感じていて、俳優たちと会っても、日本も含めアジアの俳優たちが
もうエネルギーというのが、特に若い世代のエネルギーというのはすごく強いなと感じるので、どういう役もあるんですけど、アジアの国の人たちとこうコラボレーションしたいなというのは今強く思っています。漫画だったりアニメだったり原作をご覧になった方が数多くいて、そのキャラに対して固定概念を持っているファンも中にいらっしゃると思いますか？実写化するにあたってこだわってた部分とかありますでしょうか？そうですね、一番キャラクターに対して固定概念を持っているのは多分僕だと思うんですよ。大ファンだったので、子供の頃から。なので一番気をつけたことは、自分の中のシティハンターの冴羽りょうという役が必ずしも正解じゃないということ。ファンの人たちそれぞれの冴羽りょうがいて、みんなが納得してくれるものを作りたいという思いが一つと、あとは今回のストーリーが、りょうと香織という二人がシティハンターというコンビになるまでの話、まあシティハンタービギンズみたいな話なので、このこう原作の漫画のちょっとダークな雰囲気を残しつつ、みんなが知ってる後半のシティハンターの明るい雰囲気とかジョークの部分をこう混ぜ込むということを、そうすればみんなが思う冴羽りょうと牧村かおりになるのかなという、そういう思いをこう持ちながら演じてました。そうですね、香港の方もそうでしょうし、日本のファンもそうなんですけど、アニメのイメージが強いと思うんです、テレビで見たシティハンターですが、今回は日本で初めて実写化するということもあって、もともと北条司先生が書かれた漫画はどうだったんだろうっていうところから、漫画の世界を大切にして、でアニメのまあ明るい雰囲気も入れながらなんですが、なのでもしかしたら漫画を読んでないアニメだけ見ている方には、なんか冴羽りょう違うとか、こんな服装だったっけ冴羽りょうとか、こんなこと言うかな冴羽りょうっていうのをちょっと違和感がある感じてもらえるかもしれないですね。でも僕たちはそのよりオーセンティックな、よりアニメとなると北条先生が書かれたものとはもう別になってしまうので、日本だから作れる新宿が舞台ですし、よりこう本来の形の冴羽りょうっていうのを世界の方々にもお見せしたいなと思って、そういう冴羽りょう像は今まで実写化されている香港版でも韓国版でもフランス版でもなかったかなと思います。分かりやすく言うと、バットマンとバットマンビギンズとかダークナイトシリーズとかの違いみたいな感じですかね。まあ、もちろんコメディですけど。映画の宣伝のために期間限定でインスタアカウントを設置されていると思います。はい、鈴木さんの日常生活を知ることができるため、はい、ファンの間でもすごくいい反響があると思いますので、はい、今のところ鈴木さんは宣伝が終わってもアカウントを続ける予定はあるかどうかを教えていただきたい。いや、期間限定っていうふうにもう言っちゃっているので、今のところは配信開始までとは思ってないですが、配信開始してもしばらくはこう続けて見てくださった方と交流したいなとは思ってるんですが、まああんまり向いてないなとは思いますね。私生活そんなにこうラグジュアリーな私生活をしていないので難しいですね。でも本当に皆さんが続けてほしいということだったら真剣に考えますけれども、まあ、今はちょっととりあえず一生懸命毎日更新しようかなと思ってます。フォローしてください。フォローしてました。 ありがとうございます、香港の皆様、今回香港に来られて、また香港に戻ってこれてとても嬉しいです。インスタグラムフォローしてください。偽アカウントがあるんですよ、いっぱい。それをどうすればいいのかなっていうのが全く初心者なのでわからないんですが、フォローする際は青いチョンってついてますんで、それをフォローしてください。そして、シティハンターぜひ見ていただきたいのと、エゴイスト、この映画本当に素晴らしい
ので、香港での上映は終わったかと思うんですが、何かの機会で見ていただけたら非常に嬉しいです。また香港に戻ってこられることを楽しみにしています。ありがとうございます。